ホンダ CRZ エアコンフィルター汚れてるかな。こりゃエアコン内部も汚れてるな。フロアファン外しますか。汚れてる。周りも汚れてる。カーエアコン内部カビほこり穴。愛車のエアコン掃除屋さん、車のエアコン洗浄専門工具、エアコン内部リアルタイムで見ながら洗浄。愛車のエアコン掃除屋さん、